はい、どうもこんにちは、マキオです。今日は自分の一番今好きなカメラであり、好きだからゆえ悩んでいるっていうお話をしたいと思います。このカメラ興味ある人いますか？シグマ FPL です。興味ある、ちょっと気になってる、もしくは持ってるっていう方、手を挙げてください。意外といますね。はい。いや、気になってるっていう人多いんじゃないかなと僕は思っているんですよ。かなりね、カメラ界でも異彩を放っているカメラだと思うんですよね。で、僕はずっと仕事では α7S3 と α7IV、まあ、ソニーをメインで使ってきて、あとはまあ、ブラックマジックのポケシネ 6K プロもあるんですけど、まあ、主にはソニーでメインで使っていて、レンズ類とかもソニーでがっつり揃えているんですけど、どうしてもちょっと気になっちゃって、スナップ用、要は普段軽く持ち歩くようにボディとあと 45mmF2.8 っていう、これもまあシグマの標準レンズ、ちょっと暗めの単焦点レンズで、このコンパクトさで持ち歩いてるっていうのをやってるんですけど、まあ写りがいいんですよ、写真の。まあ一番好きな写りをしていて、ちょっと何枚かスライドショー的に載せておきますけど、純粋に写りという意味でいくと今一番好きなカメラになります。ただその話をする前に、先にね、良くないとこめちゃくちゃあるんですよ。良くないところめちゃくちゃあるので、正直に良くないところを話していきたいと思います。その上でっていう話をしたいんですよね。その上でで、良くないところなんですけど、まず、まあ、コンパクトでめっちゃいいって言ったじゃないですか。本当にね、これだけだったら普段なんかお出かけする時に持ち出すのとかもすごい気楽なんですよ。なんですけど、そもそもこの Sigma FP とか Sigma FPL の思想っていうのが、本体はめちゃくちゃコンパクトですと、世界最小フルサイズミラーレスですと、なんですけど、あんまり何もつけてないので、自分の使いたいのに合わせてカスタマイズしていってくださいねっていう思想なんですよ。なので本体だけだと、例えばモニターはチルトしないから、画面見ようと思うとアイレベルまで上げなきゃいけない、もしくは自分が下がらなきゃいけない、じゃあそれカバーしようと思ったらガチャンってつけるファインダー売ってるんですけど、まあそれなりに価格もするし、当然大きくなりますよねと。あと、じゃあ記録に関しても、もちろん SD カード入るんですけど、まあもちろんワンスロットですし、動画を撮るってなった時にフルスペックの動画は SD カードじゃ撮れないんですよ。例えばこいつの一番いいスペックの動画ってシネマ TNG ローっていうロー動画が撮れて、で12ビットの情報を持っていて 4K で撮れるんですけど、それは外付け SSD をつながないとできないんですよ、収録できない。内部 SD だとシネマ TNG、フル HD までで8ビットに落とせば 4K も撮れるのかな。8ビットだとね、せっかく あのシネマカメラ的な使い方ができるシグマ FP がもったいないじゃないですか。α7-3 とかの時代と同じ色情報量なので、じゃあ外付け SSD をつなごうと思うと、そもそもじゃあ SSD を置くためのマウントをつけなきゃいけない、そのリグとか組まなきゃいけないとかっていうことも起きてくるみたいなね、ところ。シンプルすぎるがゆえにちょっとね、足りないものが多いというところで、じゃあ組んでいくってなると大きくなっていくじゃないですか。ってなると、その世界最小のメリットがどんどんなくなっていく。で、まあある程度がっつりもうこいつをメイン機にするって腹くくって仕事用でがっつりいろいろ組むだったら全然いいと思うんですけど、もともと僕は結構普段持ち出し用で気楽に撮るっていうような、で動画も写真もどっちもいけるぜっていうようなスタイルで考えてたので、そう思うと大きくしたくないけど足りない部分があるっていうのがすごく悩ましいところであったりします。で、あとスペックっていうのは、その写りの綺麗さというよりかは機械としての処理的な意味でのスペックっていうのがちょっと低くてですね、例えば1つ目、ローリングシャッターが盛大に出ます。この写真とかって電車がローリングシャッターで歪んでいる、まあなんかね、デジカメだったらよく見る感じだと思うんですけど、これ別に通過列車じゃないんですよ。これもう今止まるよみたいな電車なんですよ。ほぼほぼ止まるみたいな電車なんですけど、これぐらい歪みが出てしまっているので、動き物とかって結構苦手だったりするし、オートフォーカスも正直ね、ほとんど頼れないです。オートフォーカスですぐ背景抜けたりとか、すぐ別のとこ行ったりとかするし、動画だったらオートフォーカスちょっともうずっと泳いでるので、基本動画だったらマニュアルフォーカス、オートフォーカスを外さなきゃいけないっていうところもあったりとかしますし、まあセンサーがね、解像度高い分、全体的にね、動きがもっさりしている。例えば3、2、1、電源入れました、はい、じゃあよっこいしょぐらいの時間があるじゃないですか。で、あと写真撮ります、3、2、1、パシャ
ていうね、この撮った時も、なんて言うんでしょう、こうシャッター切って保存されるまでもちょっとねラグがあるんですよ。でその辺のこう小気味よくなさみたいなところがあったりとか、であとはさっき動画の話で SSD つながないと 4K が撮れないっていう話をしましたが、じゃあ SSD をつないで 4K を撮ろうと思うと 1.65 倍かなっていう、めちゃくちゃクロップされるんですよ。超絶クロップされるので 45mm のレンズをつけてても中望遠になっちゃうんですよね、みたいな感じだったりとか、結構機械としてのスペックは、まあ、当然そのコンパクトに抑えてるからっていうところはあるんですけど、ちょっと低いっていうところもあったりするんですよ。まあこの辺りかな。あと手ブレ補正がない。動画とかを撮るとものすごく8ミリフィルムみたいなカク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 とした、こうなんていうんですかね、こう細かい振動をすごく拾った動画になるんですよ。なので今っぽいというよりか、本当オールドフィルムみたいな描写というか雰囲気にどうしてもなってしまうみたいなところだったりとか、結構ねやっぱ癖がめちゃくちゃ強いっていうのが思いました。シグマ FPL 癖強いよみたいな風に聞いてたんですけど、想像以上に癖が強いです。で散々ねここまで5分ぐらいかけて悪口というか良くないところを言ってきたんですけど、それを補ってもあまりあるぐらい写り綺麗なんですよね。まあ、さっきもスライドショー的に写真出してましたけど、描写写り、特に写真スチールの写りに関してはソニーで写真を撮った時よりも断然好きです。で、まあ、動画に関しては今ポケシネ 6K プロが一番なんか写り好きだなとか思ってるんですけど、もう写真に関してはシグマ FP が今のところ FPL が今のところ一番使ってて自分好みの色が出るなと思ってます。でこれ高解像度のセンサーだからなのかとか、そういうカメラの技術的な部分って正直そんなにわからないので感覚的な話にはなるんですけど、例えば雲を撮った時、ただ雲を撮った時の立体感とかも半端ないんですよね。すごくこう立体的じゃないですか。奥行きがあって厚みがあって、こう雲の世界みたいなのが見えるじゃないですか。っていうのと、あとプラスアルファでライカともちょっと違う影感があるんですよ。影感、なんかダークさみたいな、ちょっと中二病臭い、こう影が落ちてる感じ、暗さみたいなのをすごく感じる描写が得意だなと思ってて、例えば渋谷のちょっと路地裏みたいな撮った時の雰囲気めちゃくちゃ良かったりするんですよね。これソニーで撮るともっとあっけらかんとパキーって感じで撮れるんですよね。はっきりと撮れてくるんですけど、これシグマ FPL で撮ると裏側にあるものを匂わせるような、ちょっと若干狂気を感じるような描写が出てくるんですよね。で僕自身がそんなににやかではないというか、友達いなかった時期とかをこう経てきてる人間なので、そういうなんか自分のこうダークな部分、暗い部分となんかリンクしているみたいなのをすごく感じるのが一番なんか好きな理由だったりします。なので本当にね悩ましいんですよ今。もうどうしようかなと思ってて、なるべく普段持ち出したいからコンパクトでいたいし、もう裸のままこのまま使いたいんですけど、せめてファインダーぐらいは見やすくしたいなみたいな、じゃあ外付けファインダー買うかみたいな。でもこれにねこうボコンってついてるのもそれだけでなんかちょっと良さがなくなるよなとか、あと仕事用にも若干不安だなっていう、マニアフォーカスの部分だったりとか、その辺もう一回ソニーと別で揃えていくですかみたいなところで、そこまでやればまあ確かにね、ジンバルは安い、ちっちゃいジンバルにも乗るし、三脚もそんなに大きい三脚を持っていかなくても安定するしみたいなので使いやすいかもしれないけど、そこにこう労力を割くかみたいなところで今すごいこの子の立ち位置に悩んでます。うん、とりあえず今スナップショット用になってます。普段持ち出してこう趣味として写真を撮って楽しむみたいな。でもね制限って面白くて、縛りが多い中でじゃあ今いい写真ってなんだろうみたいな考えるのって、結構ねこのアイディアとか頭をひねるのにすごくいい練習になると思うので、その意味でもね縛りの多い癖の強いカメラ1台持って出かけるみたいなのは面白いのかなっていうふうに思ったりしますが、現状ちょっと動画をシグマ FP で FPL でしっかりやるっていう気には今のところ慣れてないのが悩ましい。なんかめっちゃちっちゃいジンバル買おうかな、最近出ましたよね、浪人ミニとか、ああいうのでこう、いやー悩ましい、うん、っていう、まあ今日は本当にただ悩ましいというだけのお話でした。シグマ FP 使ってるよっていう方がいらっしゃったら、ぜひね意見交換しましょう。コメントとか入れていただけると、僕の思ってるところ、皆さんが思ってるところ、なんか意見交換できたら嬉しいなっていうふうに思ってます。あと最後に、友達でね、シグマ FP か FPL か、多分 FP だった気がするんですけど、で、結構ね、めちゃくちゃかっこいい MV とか作ってる人がいて、その人の作品とかリンクで貼っておこうと思いますので、ぜひ FP 好きだよっていう方は、その人の動画も見ていってください。ということで、今日はカメラのお話を取り留めもなくしてみました。また次の動画でお会いしましょう。じゃあね。
笑>